どうも、えのきでございます。よろしくお願いします。僕ね、誰が好きか、誰を尊敬してるかっていうとね、和牛さんが好きなんですよ。でもね、M1 残念でしたよね。でもね、和牛イズムは残せそうにないです。遺伝子の流出には罰則を設ける方針だそうですから。どうもありがとうございました。